はい、本日はですね、僕が持ってるこちらの MacBook の周辺機器、アクセサリーの紹介していきたいなというふうに思います。でですね、以前からカバンの中身紹介してほしいであったりとか、あとまあこういうアクセサリー系、紹介してほしいというお声いただいてたりしてたんで、まあ、紹介はしていくんですけども、まあ、僕普段ファッションとかをメインにしてるので、まあ、もしこれが気になる方っていうのは、まあ、YouTuber になりたい方とか、まあ、今 YouTube やってる方とか、あとまあ YouTube はやらへんけども、YouTuber のパソコンの周りってどんな感じなんていうのが気になる方は、まあ、これを見ていただければいいかなというふうに思いますので、まあ、早速僕が持っているこの MacBook の周辺機器を紹介していきたいなというふうに思いますので、今回はファッションは全く登場しません。ではいきたいなと思います。ではですね、まずパソコンの方の本体からなんですけど、まあ、本体は別にどっちでもいいんですけど、この裏側についてるこのスタンドですね、これはもう必ず僕はもうマストでいるアイテムになってて、これマジックスタンドかなんかって言うんですけど、こうやってカチカチってやったらこう角度がつくような感じで、さらにもう一個カチカチってやるともう一個角度がつくんですよね。僕以前まで迷ってたのが、このマジックスタンドを導入するか、それとも外付けのモニターあるじゃないですか、こう大きいモニターつけてこう Mac にこう線つないで、もう Mac は閉じとくみたいな、で外付けのモニターで全部やるみたいな感じの、どっちにしようかなって迷ってて、ただこれマジックスタンドをパッてこれやってあげると、まあインチがこれ16インチあるので結構大きいんですよね。でしかも角度もこう目線までヒュッて上がってくるので、あ、これあったら外部モニター今んとこいらんかなというふうに思ってるので、まあこれがまず一つ目という感じになっております。で次がですね、二つ目がこちらのハブですね。これまあ以前紹介したことあるんですけども、これなんかハブが先っちょ二つついてるので、この僕の、持ってる MacBook Pro はこっち右っていうか片方2つ、もう片方も2つずつあるんですが、これを挿すことでもう片方は潰れちゃうんですけど、まあ、その代わり、USB-A も対応してるし、 USB-C も対応してるし、 SD カード、要は今撮ってるカメラとかのデータとかもここにカードごと入れたりとかもできるっていうことになってるので、どんなカメラで撮ってもカードさえ抜けばここで読み込んでくれるというような感じになってるので、まあ、このハブも、これね、アンカーっていうと結構有名なんですけど、のブランドの何万円だったかな、6000円ぐらいだったと思うんですけど、まあ、6000円でこれ1台でもう全てになってるので結構スッキリしてると思うんですよね。それまで僕は線つないでたんですけど、線つなぐとこうビヨビヨってなってるのあるじゃないですか、あれがもうちょっと格好もダサいし、でしかもなんかこう線もね、こう片方に寄ってきたりとか、なんか形がいびつな方寄っていくんですよ。それ見てたらちょっとムヤムヤしてくるので、もうこのガチンと一体化されてるのって結構これ見てるだけのスッキリするじゃないですか。でしかも何役もこなしてくれるから、まあこれは結構僕の中で結構重宝してるというか、もう毎日刺してるんですけど、まあこれが、一応自宅用の周辺機器っていう感じですかね。そして次がですね、こちらのキーボードタッチセンサーになってます。これは付属でこんな感じでもついてくるんですけど、これなんか開発途中のシールらしくて、これがほんまの正規品なんですけど、実はこれなんでか知らんけど、開発途中のやつの方がいいんですよ。で正規品のやつの方があんまり評価高くないので、僕これ開発途中のやつめっちゃ使ってるんですけど、正規品のやつまだ封も開けてないんですが、これはめちゃくちゃ使えるので、僕は特にパソコンのキーボードって決まった位置をよく触るんですよね。YouTuber というか画像編集とか動画編集してる人って多分あるあるやと思うんですけど、 Bアルファベットの B とかってブレードって言ってカットしたりとか、あと C やったらコピーしたりとか、あとそれこそ T やったらテキスト入れたりとかっていう、結構その決まったショートカットキーがあったりするので、もうこのシールをそのボタンにさえ貼っておけば、小前見た状態で、あ、これ T あるなとか、あ、これ B あるなとかっていうのが分かるんで、これがあるだけで多分 1.5 倍ぐらい速度は速くなるんですね、動画編集の。でなおかつ値段も確か1080円とか1100円とかそんなもんやったんで、これいいんですけど、ただこっちに関しては僕使ってないんで全然わからないんですけど、これと一緒についてくる付属品の方がいいので、これは僕めちゃくちゃ重宝して、もう半分くらい使っちゃってて、残りも半分くらいになってます。そして次がですね、データをバックアップする系ですね。2つあるんですけど、これが SSD ってやつと、これが HDD ハードディスクですね、2つあって、これ買った時のままになってて、このモフモフが入った状態になってるんですけど、このモフモフが入ってるおかげでクッションがこうなんていうんですか、クッション性が出てるので、もう僕これ外さんとこのまま使ってるんですけど、これは普段はこう皆さんが見ていただいている YouTube の動画ですよね、動画を一回書き出してアップロードしたら、一応
まあ、あの何かあった時の念のためにこれは全部ここに掘り込んでて、これが1テラあるんですけど、この中に全て過去のデータは全てが入ってて、まあそれこそしょうもない動画からめちゃくちゃちゃんとした動画までいろんな動画が入ってて、まあヒッチハイクの動画って僕一番最初なんですけど、それもこの中に入ってたりするぐらいここに全てが入ってるので、これを失ってしまうともう僕の今までのデータは YouTube にしか残らんっていうぐらい大事な、バックアップ用のハードディスクになってます。でじゃあこっちは何なのかというと、こっちはですね SSD のサンディスクっていうタイプになってて、これ2テラあるんですけど、あのパソコンのバックアップを取るやつですね。あのさっきの言ったのは動画のバックアップを取るやつなんですけど、これに関してはパソコンのバックアップを取るやつになってるので、まあ、もし仮にパソコンが潰れたりしても中のデータが失われないので、まあ、どっちかって言ったらこう動画編集してる人とか、あとまあ画像編集してる方ってパソコン本体よりもパソコン本体の中身の方が大事だったりするので、なんかのきっかけでこう例えば襲撃されたりとかであったりとか、あとまあタックル食らったりしてパソコンが壊れたとしても、これさえ持っておけばもうパソコンの中のデータはあるので、新しい Mac 買ってこれつなげてあげるともう全て復元できるような感じになっているので、まあ、これも必需品というか絶対これもいるような感じになっているので、まあ、特に YouTuber の方とか動画編集してはる方は結構持ってはると思うんですけど、まあ、こういった感じになってますね。で、まあ編集のやり方とかその動画を作るまでっていうのはまた別で企画というか動画を作ろうと思ってるので、まあその時に、お話はするんですけど、基本的に僕こういう外付けをさしたまま作業はしなくて、もう基本的にはもう中パソコンの内部だけで処理していって、でできたものはこういう外に逃がしていくという感じになっているので、一応これも紹介しておきました。はい、というのがですね一応、まあ、自宅で普段使ってる時の、Mac の周辺機器になってて、でさらに僕の場合はこう持ち運びすることがあるので、例えば外に持って行ったりとか、あとまあ他府県に行ったりとかする時用の、Mac のアクセサリーとか周辺機器があって、それがこの2つなんですよね。でこの2つが、僕が絶対外に出る時には必需品になってて、まあカバンの中にもこれは入ってるんですけど、まあ、1つは何かというとこれスリーブケースですね。パソコンのスリーブケースになってるので、やっぱり裸で持ってるのって怖いじゃないですか。何かあった時とか考えたら怖いから、一応これ本革なんですけど、まあ、中にスリーブというかクッションがついているので、まあ、これは嫁に誕生日で買ってもらって、さらにこの中にはパソコンのこの横から見えへんような感じのやつでブルーライトもカットしてくれるのがこの中に常に入ってるような形になってるので、まあ、これは自宅では使わないんですけど、まあ、外に行った時に使うというのがまずこれ一つで、でもう一つこれも常にリュックに入っててこれはもうカバンの中から出すことはなくて、もう外で使う時にはこれがめちゃくちゃ重宝するんですけど、まあ、どんなものが入ってるかっていうと、まあ、例えばこういう、USB-C から USB-A とか、はい、HDMI とかに変換するものがあって、でさらに例えばこう外で僕 GoPro とかで動画撮るんですけど、そういうの映像を取り込む時とかはこういうカードリーダーがあるので、こういうカードリーダーをここにポチって挿してあげて、でパソコンにつないで、カードリーダーで読み込んでデータを掘り込むっていうこともしたりはするんですけど、まあ、そういうのが入ってたりとか、あとそれ以外には充電器ですね。これはパソコンの16インチに対応してる充電器で、しかも何やったら純正の充電器よりいいやつで、急速充電に対応してるやつになってるので、例えば旅行先とかであんま時間ない時とかってあるじゃないですか。1時間ぐらいしか充電できひんとか、まあ、例えば移動中に充電する飛行機とか、あと新幹線で充電するってなった時とかは、こういう短時間で充電ができるような急速充電器っていうのは結構重宝するので、まあ、確か普通の Mac の充電器とかよりも 1.5 倍とかぐらい速度が速いので、一瞬で満タンになったりするんですけど、まあ、それを、持ってたり、あとはこういうコードですね。これは充電器対応のコードなんですけど、より頑丈というか、Mac の充電器とか iPhone の充電器ってそうやと思うんですけど、すぐにねこうめくれてくるんですよ。中の導線が見えてくるじゃないですか、使ってたりしたら。そういうのが起こりにくい強度のあるコードになっているので、まあ、常にこうカバンの中に掘り込んでたとしても劣化しづらいので、まあ、困難なんかは旅先というか外では結構使えたりしますし、あとさらにはですね、こうやってモバイルバッテリーを充電するやつっていうのもあったりとかしてたり、あとまあこれ結構前に買ってるやつなんですけど、これはモバイルバッテリーですね。これはモバイルバッテリー自体になってるので、これに関しては線なしで充電できるんで、こうやってピュッて置いておいてあげればこの上で充電できたりするので、例えば居酒屋とかで飲んでたりして、やっぱり充電なくなったと思ったらこの上にポン
って置いといてあげれば、まあ、常にこう画面も見えるし、まあ、相手とも喋りながら、まあ、ちょっと話おもんないなと思ったらちょっとこっちでピューっていじりながら、あの LINE 返したりとか、この人おもんない話してるな滑ってるなと思ったら違う話こっちでしてあげたりとか、まあ、そういったあのつまんない飲み会の時とかにも対応できるのはモバイルバッテリーになってるので、ただこれに関してはあのスマホしかできないんですよね。だからスマホとか AirPods 僕持ってるんですけど、 AirPods とかやったらこの上にポンって置いてたら充電できるんですけど、容量自体がそんな大きいやつないので、あのパソコンとかには対応はしてないんですけども、まあ多少ちょっと充電外でするぐらいやったらこんなんは対応できているので、まあこんなんを持ち歩いてるという感じになってますね。まあなので基本的にはまあ自宅で使うのがメインなんですけど、まあ、パッてセンサーを外してあげてパソコンだけ持ってあげていくことで、こういったまあガジェット類ポーチみたいなのが常にカバンの中に入ってるので、まあ外でもデータを入れることができるし、外でも充電することができるし、まあ外で使用する際にこう見られてあかん防止とかもできたりとかもするし、あとまあ安全面も考慮してスリーブケースも持ってたりとかっていう、まあ、僕の中では2年ぐらい YouTube をやり続けて、まあ、これが一番ベストな布陣というか完全な対策になってるというか、もう心強いこのガジェットたちになってて、まあ、値段的にはですね、まあ、一応動画説明欄に全部リンクは貼ってるんですけど、多分一番高いのは多分これちゃいますかね。この 2TB の SSD が確か2万5000円ぐらいするので、たったこれだけやのに2万5000円もするっていう結構高いんですけど、まあ、おそらくこれが一番高いかなっていう感じで、あとはそんなには高くないんですよね。全部1万円とか1万円切るぐらいで全部買えたりとかすると思うので、まあ、興味ある方は見ていただければなと思いますし、まあ、YouTuber は結構そういうところを考えて、まあ、特にデータを大事にしてるので、あんまりこういうものが壊れることは全然いいんですけど、データが壊れることが一番怖いので、まあ、もし僕を見かけていただいた際はあまりデータを盗まないようにしていただければありがたいかなというふうに思います。はい、ということになってですね、あの以前ですね、あのカバンの中身を紹介してほしいっていうリクエストいただいたんですけど、基本的には僕このスリーブケースとこのガジェットポーチとあと折りたたみ傘これしか入れてないので、特に紹介することがないんで、まあ、それやったらアクセサリーと同時で発表したいと思って、まあ、今回紹介させてもらったんですけど、まあ、僕は普段こんな感じで活動しているということになっております、ということになっているので、まあ、今回はちょっとファッションとは若干違うことにはなったんですけど、まあ、大体ファッションであろうがあのガジェットであろうが基本的には、まあ、YouTuber の皆さんこんな感じであのやってはるんちゃうかなというふうには思います。まあ、人によってだいぶ違うんであれなんですけど、まあ、僕は2年間やってきてブラッシュアップし続けた結果今ここに来ているので、まあ、来年とか半年後にはまたちょっと変わってるかもしれないんですけど、まあ、ざっくり紹介してみたっていう感じにはなっております。ということで、本日はですね MacBook Pro の周辺機器アクセサリーを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。